干。まずはスマホにカバーをかぶせる。次に防塵シートを剥がし、まずはワイプして、最後にこちらのシールを剥がせば完了。フィルムはスマホに装着してくれるので、あとは待てば OK。さあ、奇跡のせーの、真っ二つ。 HD 仕様で、しかも覗きに防止。撥水コーティングが埃もつきにくい。どうもグローです。人やっちゃったみたいな方がなんか似合ってますね、このナイフだとね。はい、というわけで今日は哲夫さんと一緒にね絵を楽しんでいきたいと思います。はい、皆さんこんにちは。長男金 TV の長男金です。おい、なんなの。どうも長金です。まあこんな感じかな。遅くなってしまいました。それではぶった切ります。やりましょう。ぶち壊してやんだよ。殺すしかないの。ここまで行けば真っ二つ。やってます。一応ね切れてはいますね。しかしやっぱ電動ノコにしてもかなり手強いのだったり、ただ手でやるよりはレベル違うぐらい速いです。